Welcome to Maso TV。 今日は特別お気に入りのおやつをご紹介したいと思います。それもこちら、抹茶店シーロールケーキ。昔から好きなんです。コクのあるクリームともちもちのスポンジを口どけの良いシュー生地に包みました。いやうまそう。それでは食す。もう香りがね、うまい。香りがうまい。そしてこれなんですよ。僕兄弟多かったから、この4つに分かれてる、これを一人1つ食べるっていうのがね、昔の食べ方だったんです。いただきます。うまっ。本当にこのスポンジの生地がもちもちなのと、このクリームの味が濃厚で本当美味しいんですよね。で、一番外側は意外としっとりしてて、そのもちもちとしっとりなのと、このクリームが見事にマッチングして、口の中で溶けるように味わえます。いやー、これが本当に美味しいんですよ。このクリームの濃厚さ伝わるかな。ほんとうまい。っていうか、こうやると、ムンクの叫び、あーって水曜どうでしょう見てる人には伝わるかな。ムンクさんです。わかんないかな、これ。数あるコンビニのデザートの中でも、これが飛び抜けて僕は好きなんです。ていうか、うまいと思います。しかも、これで、168円。安すぎでしょ。最高でした。トゥデイズマッソズポイント。97! いや、うまい。本当にうまい。Please subscribe!